ユナイテッドイラ77年極東第一保全都市東京。三度ドラゴンの襲撃を受けたこの都市に現れた竜を狩る者13班。彼らはドラゴンクロニクル解明を目指すノーデンス社の技術協力を受け、世界を救うための戦いへと身を投じた。三つの時代を駆け巡り、凶悪なドラゴンを狩り続ける過酷な毎日。そんな中、疲れた13班の心と体を癒すため立ち上がった者たちがいた。さて、それじゃあ俺たちもニャーデンス、改めルシェデンスの回転準備を始めるとするか。はあ、獣耳カフェだなんてむちゃくちゃだよ。ん？無茶とはなぜですか？だって耳があるからって猫の代わりに獣耳カフェで働けたなんて、ルシェの皆さんにあんまりに失礼じゃないですか。失礼？そういう考え方もあるんですね。え？俺には理解ができませんが、あの獣状の耳に対し変質的な愛着を感じる人が多数存在することは知っています。ウラニア様と一緒に働けるっていう話だから念入りに毛づくろいしてきちゃった。私も見て、この耳の毛づや。毛並み自慢のルシェたちが集まってくれました。すごい、アトランティス民への影響力、さすがの一言ですね。集まったのはアトランティス民だけではないですの。ナギリさん、起きてきて大丈夫なんですか？平気ですの。ルシェ族の力が必要とあれば寝ている場合ではないですの。あっちには13班所属のルシェまで。よしよし、集いやがったな、獣耳ども。こんなこともあろうかと書籍でこういったテンポのノウハウは学習しておきました。現在のルシェデンスは9割5分が男性客、ここに女性客を引き込めば単純計算で売り上げは倍増する。さすがは ISDF のエースだな。いいところに気がついた。だけど女性客をユーマさん一人で接客なんて無茶です。俺を誰だと思っているんです？ ISDF 極東本部特殊戦術部隊所属、キサラギユーマの力を見せてあげますよ。さあどんどん呼び込みよう。ありがとう13班、これでニャーデンスも通常営業に戻れるよ。チッ、乗ってきたところだったのに。しかし13班かなり疲労しているようですね。ほんとだ、たった1日で18匹の猫を捕まえてきたんだもん。疲れるのも当然だよ。ではルシェデンスの最後の客として。13班の疲れを癒しましょう。それは聞き捨てなりませんの。私たちにもぜひ力添えをさせてください。ウラニアさん、ナギリさん、よーし、そんならルシェデンス最終ミッション開始しろ。あのさっきはごめんね、驚いたよね、いきなりメイド服着てニャーとか言っちゃって。しかし13班は表情筋が緩みっぱなしでした。目論見通りしっかりと癒されたようですね。本当に？それなら嬉しいな。こちらとしても他の人間の心理を読み奉仕するというのはなかなか新鮮な経験でした。人類に対する理解がまた改めて深まりましたよ。あ、それ私もです。セブンスドラゴン3コード VFD ドラマ CD 完末タック。皆様こんにちは、長耳役の私小林優です。このボーナストラックではメインキャラクターを演じた皆様からお一人ずつ感想を頂戴したいと思っております。また今回は猫カフェが舞台のドラマでございましたが、もし自分が入り浸るなら何カフェというお題で簡単にお話もお伺いしていこうと思っています。それでは皆様どうぞよろしくお願いいたします。
ユーマ役中村雄一です。セブンスドラゴンのドラマ CD というところですけども、私ですね、こちらユーマはですね、まあ、こんな言い方をしちゃあれなんですけども、金役ですから